ごめん、あのやつ。1ヶ月美味しそう。西本ってなんか鼻水出るって言っていい感じだね。すごい。寒いけどね。うん、一回柔らかくて美味しい。その 0. 何ミリとかあるけんね。いや、こんなに行くの。裏切りじゃない？反射ポーズ。